どうも皆さん、きっとこんばんは、武藤ゆうきです。今日はですね、クォーターセンチュリークロニクルサイドユニティの発売から、数日が経ちまして、おそらくですね、もうなかなか買えないだろうなというところもあって、追加購入も厳しいかなと思いますので、一区切りということで、僕がですね、自引きできたカードをですね、ご紹介したいと思っております。それでは行ってみましょう。ご紹介するカードの内容としては、地引きして嬉しかったウルトラレアとシークレットですね。で、あとはリリーフとクオシクに関しては当たったものを全部ご紹介したいと思っております。ではまずウルトラレアから行ってみましょう。ウルトラレアはですね、3種類個人的に嬉しいカードが当たりました。まずはこちら、ブラックマジシャンのウルトラですね。僕は今回ですね、ボックスでは4ボックス、バラはですね、コンビニやらカードショップでかき集めたのが9パックだったかな。合計4ボックスと9パック開封してですね、ブラックマジシャンはなんとたった1枚、ウルトラレアが1枚だけ当たりました。個人的な狙いはですね、レリーフのブラックマジシャンが欲しかったんですけど、当たらなかったですね。シークレットのブラックマジシャンに関しては、昔ですね、収録されてたので、今回はウルトラレアが出ると嬉しいなと思ってたので、とりあえず良かったかなと思います。やっぱブラックマジシャンは初期絵が一番かっこいいですね。お次のカードがこちら、サロスのウルトラレアになっております。今回ですね、もうすべてスリーブに入れちゃってるので、若干反射して見にくいかもしれないです。申し訳ございません。サロスはですね、地味に初めてゲットしました。レギュラーボックスで入ってるんですけど、1枚も当たらなくてですね、1年くらい前の年末ボックスにもこいつ収録されたんですけど、サロスのボックスは当たらなかったんですよね。とりあえずウルトラレアでも1枚ゲットできたので、今回良かったなぁといったところですね。続いてのカードがこちら、僕の大好きなジャッジメントドラグンのウルトラですね。ウルトラに関しては初版の型番でも当然あるので珍しいカードではないんですけど、自分の推しカードがですね、新たな型番で光り物があるっていうだけでテンションが上がりますね。とりあえず1枚地引きできたんで嬉しかったですね。かっけーぜ。はい、そしてここからがですね、シークレットになっております。1枚目がこちら、先ほどに続きジャッジメントドラグーンの今度はシークレットレアですね。ジャッジメントドラグーンの宿って今回初めてですかね。めちゃめちゃ宿が似合うんですよ。こいつのシークレット加工マジでヤバくないですか。もともと神々しいイラストだったんですけど、シークレット加工になることによってよりそれが際立ってる気がするんですよね。めっちゃかっこいい。こいつもですね、たった1枚しか地引きできなかったんで、ストレージとかで落ちてないかなと思ってます。そしてこいつは今回のパックで新レリーフの加工とですね、クオシクが実装されてますので、2種類ともですね、どこかでゲットしたいなと思ってるので、カードショップの特化品をですね、チェックしてあったらぜひ購入したいなと思っております。くそかっこよ。お次のカードがこちら、アロマセラフィーローズマリーのシークレットになっております。こいつもですね、宿がめちゃめちゃ合うんですよね。このアロマシリーズはですね、結構宿が似合うキャラクターが多いので、おすすめのシリーズになっております。背景もですね、シークレットとかなりマッチしていいんですよね。なかなか芸術性のあるシークレットだと思います。そしてですね、ローズマリーちゃんはなんと2枚地引きすることができました。いや、どうせなら3枚地引きしたかったけどね。ストレージに落ちてたらもう1枚拾っていきたいと思います。お次のカードがこちら、アーゼウスのシークレットレアになっております。何気にアーゼウス自体ですね、初めてゲットしました。通常弾のボックスですね、何箱か向いてるんですけど、1枚も出なかったんですよね、こいつ。ようやく我が手元に来ました。もうイラストがどう考えてもガンダムだよね。お次のカードがこちら、ヒータのシークレットレアになっております。地味にリンク版のヒータはシークレット持ってなかったので初めてゲットしました。20周年レアとかはですね、かなり高額なので、こうやってシークレットレアをですね、再録してくれるのはありがたいですね。他のレイ使いもですね、こうやってシークレットレアで揃えたいなと思っております。お次のカードがこちら、IP マスカレーナのシークレットですね。アーゴレ以来の再録ですね。個人的にこいつのクオシクも狙ってたんですけど、こいつは残念ながら当たらなかったですね。プリシクはですね、地引きできてたので、どこかでクオシクもゲットできたらいいなと思っております。お次のカードがこちら、アンティークギアゴーレムのシークレットですね。いやー、いいっすよね、アンティークギアゴーレム。今回かなりアンティーク系のですね、カードが収録されてるんですけど、やっぱなんだかんだ一番はアンティークギアゴーレムが一番人気なんじゃないでしょうか。こいつの公式もですね、結構合いそうな感じがするので、ショップで売ってるの見たらですね、生で一回見てみたいなと思っております。
うん、背景とですね、シークレットが、こいつもなかなか合ってますね。なかなかかっこいい。お次がですね、シークレット最後のカードになります。ラストがこちら。スターダストドラゴンのシークレットレアになっております。こいつのシークレットレアですね、そんな珍しくはないんですけど、やっぱいつ見てもかっこいいですよね。シークレットが一番レアリティが似合うんじゃないかなと個人的に思っております。うん。今日のスターダストもイケメンです。お次からですね、レリーフレアになっております。当たったレリーフはですね、すべてご紹介したいなと思っております。まず1枚目がこちら。先ほどに続きスターダストドラゴンですね。いや、こいつのですね、新レリーフの地引きは非常に嬉しいですね。スリーブ越しなんでちょっと加工が見づらいんですけど、反射でなかなかかっこよく仕上がってるんじゃないでしょうか。めちゃめちゃ彫りがかっこいいかって言われるとですね、そういうわけではないんですけど、まあ、新レリーフ初めてだと思うんで、旧レリーフと並べて飾りたいなと思ってますね。いや、かっこいいね、やっぱり。うん、こいつのですね、地引きはレリーフの中では個人的に一番嬉しかったなと思っております。お次のカードがこちら。ユベルのレリーフですね。そしてユベルはですね、2種類ゲットすることができました。新レリーフの加工によってですね、2枚ともマガマガしさが際立ってるんじゃないかなと思っております。レリーフの加工的にですね、こっちのユベルの方がですね、ちょっと見づらいんですけど、背景に縦線の加工とかがあってですね、非常に新レリーフがマッチしてるんじゃないかなと思っております。うん、とりあえず、モンスターカードのレリーフが当たって嬉しかったなといったところですかね。続いてのカードがこちら。ジェットシンクロンのレリーフですね。こいつのレリーフは欲しかったわけじゃないんですけど、結構背景がですね、横線みたいのがですね、斜め線みたいのがですね、結構入ってて、背景の加工は非常に素晴らしいんですよね。うん、けどめちゃめちゃ狙ってたカードではないかな。お次のカードがこちら。ブルーディのレリーフですね。こちらが当たりました。結構こいつはですね、背景の線が多くてですね、最近の新レリーフの加工って感じで結構かっこいいですね。イラスト的にはですね、あーこれだったかな、新しいイラストが出たんですけど、あれのイラストの方が好きなのでそっちのレリーフも見たかったですね。うん、こいつはなかなか地引きして嬉しかったですね。お次のカードがこちら。オッドアイズのボルテックスドラゴンのレリーフですね。これは先日開封動画で出たレリーフかなと思います。その時も言ったかなと思うんですけど、背景がですね、結構渦巻き状になってて、結構新レリーフが映えるカードなんじゃないかなと思っております。続いてのカードがこちら。2度目の登場ですね。本日、アーゼウスになっております。こいつのレリーフも当たりました。こいつもですね、なかなか背景がですね、集中線とは言い難いんですけど、すごい加工ががっつり彫りが入ってるので、なかなかかっこいいんじゃないかなと思います。シークレットもかっこよかったんですけど、こいつはレリーフがなかなか似合うカードなんじゃないでしょうか。うん、かっこいいね。続いてのカードがこちら。アンティークギアカタパルトのレリーフですね。こいつですね、今回当たったレリーフの中では加工は一番かっこいいんじゃないでしょうか。見てください、この背景の彫りを。地引きした時は魔法カードだったので、うーわーと思ったんですけど、加工を見るとめちゃめちゃかっこいいやんっていう風にですね、見直したカードになっております。こいつはぜひ皆さんもですね、ショップとかで見かけることがあれば、実際生で見てほしいなと思ってるカードですね。うん、加工がめちゃめちゃかっこいい。お次のカードがこちら。マスクチェンジのレリーフですね。こいつも確か開封動画で地引きしたやつですかね。撮影中はですね、あんまり加工を見てなかったので、うわーと思ったんですけど、こいつもですね、なかなかかっこいい彫りをしておりまして、見てください。この辺のですね、彫りがめちゃめちゃ丁寧に彫られてて、めちゃめちゃかっこいいんですよね。今回個人的にですね、モンスターのレリーフよりも魔法カードのですね、彫りがすごいかっこいいんじゃないかなと思ってます。マスクが光ってるところの加工もですね、なかなかいいんじゃないでしょうか。なかなかですね、魔法カードを地引きしちゃうとうわーと思っちゃうんですけど、加工を見れば意外とかっこいいカードが多いので、皆さんもぜひもう一度見直してみると意外といい加工してますよ。お次がレリーフ最後になっております。ラストがこちら。黒の魔導陣のレリーフですね。こいつはブラックマジシャン系のカードということで、かなりお気に入りのカードだったので、地引きは普通に嬉しかったですね。このですね、マジシャン系の魔法陣的なのがですね、彫りがかっこいいかなと思ってたんですけど、意外と中のですね、彫りはすごいなんか雲みたいな感じになってですね、綺麗な彫りになってるんで、おすすめのレリーフになっております。こいつはですね、シークレットもかなり綺麗で似合ってるカードなので、いろいろなレアリティがあるんですけども、どれもいい加工になってるので、めちゃめちゃ素晴らしいカードですよね。これを見ると6防星の呪縛とかもですね、今の新レリーフとかで見てみたいですよね。コナミさん、よろしくお願いします。はい、お次からがですね、メインどころのクオシクになっております。全部でですね、僕は9枚
地引きすることができましたのでご紹介したいと思っております。まず1枚目がこちら、ジャンクシンクロンのクオシクですね。なんかですね、地引きしそうな気はしてたんですけど、見事に地引きしましたね。ちなみにこれはですね、僕じゃなくて奥さんが向いたボックスから出てきたカードになっております。ちなみに奥さんがですね、このカードを見て、メガネかけたモンスター当たったよって言ったんですけど、そんなモンスターおるわけないやろって突っ込んだんですけど、いました。お次のカードがこちら、サイバースディセーブルムのクオシクですね。こいつはですね、バラパックから出た唯一のクオシクになっております。バラからですね、クオシク出てきたんでめっちゃテンション上がったんですけど、こいつかよみたいな感じになっちゃいましたね。いや、まあモンスターが当たっただけでも良しとするしかないですかね。お次のカードがこちら、マスターオブカオスのクオシクになっております。今回ですね、地引きした中では一番お気に入りのカードになっております。まあ、ただですね、僕が地引きしたんじゃなくて、こいつは奥さんが当てた2枚目のクオシクになっております。マスターオブカオスは11期のカードの中でもかなり好きなカードなので、こいつは嬉しかったですね。プリシクも持ってるので、そいつの横に並べたいなと思っております。いやー、いつ見てもかっこいいっすね。イケメンすぎる。お次のカードがこちら、アロマセラフィージャスミンのクオシクになっております。こいつはですね、僕が地引きした中で結構お気に入りのカードになっております。アロマ系はですね、やっぱシークレットが似合うので必然的にクオシクも似合いますよね。イラストもですね、めちゃめちゃ可愛くてお気に入りのカードになっております。後ほど出てくるんですけど、僕はですね、魔法カード、トラップカードが結構多めに当たっちゃったので、数少ないモンスターカードのクオシクなので、かなりお気に入りになっております。結構この子にですね、救われた感はあるので、大事にコレクションしておこうと思っております。お次のカードがこちら、ワイズストリックスのクオシクになっております。こいつはですね、開封動画で見事にぶち抜いたカードになっております。このレイドラプターズのシリーズはですね、あんまりお気に入りのシリーズではないので、ちょっとがっかりしたクオシクにはなるんですけど、まあこいつもモンスターカードなので、とりあえずギリギリセーフかなっていったところですかね。このリンクの枠が見えたので、 IP マスカレナ来るかなと思ったんですけど、残念ながら来ませんでした。ショック。お次のカードがこちら、レイドラプターズのネストですね。こちらもですね、開封動画で出たカードになっております。僕はですね、開封動画で撮るとなかなか自分が好きなカードが地引きできないんですよね。しかも魔法カードとかトラップカード多めに今回引いちゃってるので、非常にちょっとショックだなと思っております。これは何の卵なんでしょうね。お次のカードがこちら、調律のなんとイラスト違いになっております。今回ですね、唯一イラスト違いが当たったのがこの調律でした。どうせですね、イラスト違いが当たるんなら、サンダーボルトのイラスト違いか、ブラックモジシャンガールのイラスト違いが良かったんですけど、まあ、とりあえずですね、イラスト違いを地引きすることができたので、これはですね、良かったんじゃないかなと思います。今回地引きしたカードの中でも、世間的にも一番人気どころなんじゃないかなと思っております。しかもですね、このジャンクシンクロンのクオシクをぶち抜いた後に、この調律イラスト違いをぶち抜いたので、なんか縁を感じましたね、ジャンクシンクロンの。奥さんがですね、あ、またメガネの人やんって言ってましたね。メガネの人、ありがとうございます。お次のカードがこちら、フェイバリットコンタクトのクオシクになっております。ここからトラップカードになっておりますね。今回はですね、やっぱ魔法カードとトラップが結構多いので、もうちょっとモンスターカード増やしてほしかったなというのが僕の感想ですね。どうせ引くならモンスターカードが欲しいですよね。あ、イラスト的には結構かっこいいイラストにはなっているので、まあ良しとしましょう。お次のカードがラストになっております。ラストがこちら、潤いの風のクオシクになっております。このカードはですね、トラップカードにはなるんですけど、すごいイラストが可愛いんですよね。アロマのお二人がイラストになっております。どうせならですね、シンクロとかエクシーズとか融合とか、このイラストのままモンスターカード化してほしいぐらいのめちゃめちゃいいイラストですよね。こいつはトラップカードなんですけど、かなりイラスト的に僕的には大満足の一枚になっております。可愛いは正義。はい、ということでですね、今回地引きしたカードたちのご紹介になっております。ちょっと枚数が多いので、動画の尺がもしかしたら長くなってるんじゃないかなと思いますが、ご覧の通りですね、まあ正直めちゃめちゃレアなカードっていうのはですね、当たってないので、まあ調律のイラストレアぐらいですかね。それ以外は基本的にはちょっと爆死傾向になってるんじゃないかなと思っております。3月もですね、再度プライドの方が控えておりますので、まあ金銭的にも再度ユニティの方はですね、これでもう終了かなと思ってますが、もしコンビニとかカードショップの方でバラパックを購入できることがあれば、まあ運試しに買ってもいいかなと思うんですけど、基本的に欲しいカードがあるときはシングル買いしようかなと思っております。
それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイチャー。